普通でいたいって思う君へ。だから目立ちたくないし、失敗もしたくない。何かに挑戦するって結構怖いよね。うまくいかなかったらどうしようとか、変に目立って浮いたらどうしようとか。だからできるだけ普通でいたい。でも、ふと思うんだよね。普通って本当は結構難しいよね。だし巻き卵とかおにぎりとか味噌汁も材料はシンプルなのに、ちゃんと作ろうとすると意外に奥が深い。でもだからこそ、落ち着く味になるのかもしれない。普通って誰かにとっての安心なのかもしれない。みんなは普通でいたいって思ったことありますか？このチャンネルでは普通でいたいみんなの気持ちを大学院生の僕が研究っぽく言葉にしてます。登録しておけばまた迷った時に戻ってこれるかなと思います。じゃあまた僕はこれ食べて研究室戻ります。